八つ当たりさせるんじゃねえ。あいだだだだ。八つ当たりさせるんじゃねえの多席力やばい。多席もよくするからなスモーク。ああそうだね、マイブームだもんね。トレンドまである。そよくれやるよね。世界が悪いだろ。絶対自分たちが悪いんだけど、そうもう100悪いんだけど、そんな分かりきったこと言っても辛いだけだから、それ世界が悪いだろ。あえてこうでもお互いは味方だよっていうことを言うことによって一つのギャグとなっている。まあ普通に最低だけどね。うんそう